ノンアルグランプリ。はい、うまそう、彩りが。これ、うまいぞ。うまい。おー、いいぞ。めっちゃ好きかも。じゃあ、続きまして、りょうくんから。家でも簡単に作れそうなものにします。なるほど。まあ、どれもそうだな。今のところ。こちらです。甘栗むいちゃいました。あー、これコンビニですぐ買える。あんま買わねえからわかんない。一個なんか黄色くない？これ牛乳の量大事やね。何言うんですか？みんなに問いたい。いきましょう。100はいった100いった方がいい。これね、ちょっと一旦これでいかしていきますよ。おわっ、やばい、これある。うわ、これね、なんか、はい、チョコチップクッキー。チョコチップクッキーか。ちょっと入れよ。そうそう。今のでっかい人形。今のがよくあるでっかい人形の、りょうちゃんの。はい。あ、なんかまあ、あ、でも飲み物飲み物っぽくはなったね。いや、これ多分いけるよ。ほら、あ、もういいね。これごまドレッシングじゃない？ほんとや、和風ごまドレッシング。ツナの匂いする。あ、するね。わー、ツナの匂いする。ツナの匂いする。めちゃくちゃツナの匂いする。え、めちゃくちゃツナだ。ツナじゃないから。飲みましょう。はい、いただきます。いただきます。あかん。あー、これか。そんなツナをミルクに溶かして砂入れたみたいな。ね、ザラザラ感は不快だね。不快やね、まずね、このザラザラ感。砂食ってる。そうね、おい、ごめんなさい。もう満場一致でここでいいね。ちょっと離れてるじゃん。甘さ欲しいよね。さ、蜂蜜入れたりとかさ。そうやね、うん、なんか一手、一工夫欲しいね。まあ、俺ももちろん、こう超えていこうって目指して持ってきてますし、はい、こできたっていうのを思ってますね。あ、ビビる。その手があったか。うわーってみんなを飛び出る。はい、持ってきたのこちら、ピクルス。ドン。その手はないわ。これは美味しないで。これわからんで。いや、俺は好きかもしれない。俺もピクルス大好きやで。いや、俺もピクルスは好きよ。ピクルスってさ、なんか添えもん。これはこのまま行くってことやろ。これこのままのこうやろ。もう俺トラウマになってるよ。ユムシ、ユムシだ。ユムシや。ちょっとユムシ感があって、ユムシつけたらこれになるんじゃねえか。ちょっとね、あるんだよね。汁もちょっとやっぱいります。もうなんかすごい唾液出てきた。食べてへんのに、ね、いや、ごめんなさい、俺マジぶっこんでいいっすか。うん、でよ。それ使ってそうです。キングに返すじゃん。キングをもうより美味しくするってことです。コラボ、コラボ。甘い酸っぱいみたいな感じか。うん、うわー、でもなんかありそう。うわ、結構入れるやつ。いや、もうぐっくりやって。色はアボカドのスープ。うん、ちょっと。いや、これは俺、奇跡の大逆転勝利狙ってるんで、僕。なるほどね。はい。うわっ、うわ、すごい。いや、すごいよ。やってくれた、これ多分。めっちゃ目にしみる。最初はみんなそう言うよ、初めての食材って。夢かもしれん。ホヤみたいなもんです。そう、ホヤみたいなもん。固定概念を全部外して、ピクルスとこれが入ってるっていうので、ちょっと今想像してるけど、うん、違う、そんなんじゃない。なんかフレンチの
レストランに来て、何も言わずにさっと飲んでいう雰囲気をちょっと自分の中で妄想して飲んで。いや、うん、乾杯。ありがとうございます。ありがとうございます。草むらの味がする。いやー、目いったい。でもなんか二口目いきたくないんですよね。なんか、いや、行きたくなれんやろ。あれきついと思うな。なんかでも、これが例えばマジでフレンチで野菜の上のドレッシングってかかっとったら、ほら、ほら、あ、でも確かにこれドレッシングならあるよね。これもドレッシングを決め大会してんだよ。違うけ。これあれ明太マヨでしょ。これツナでしょ。奇跡生まれたかもしれない。いきなり。じゃあプラスちょっと塩欲しいわ。ちょっといっぱいかかっとるらね。濃いめなとこ行くわ。サラダワングランプです。ちゃうて。うん。終わり。いやだ。これは。大和でやねん。マジでピエトロ行った方がいいよ、一回。これ来たんちゃうんすか。ありそう。じゃあ一回カラス君サラダ好きやん。サラダ一回ちょっとこう食ってみて。いや、なんならもっと入れた方がいい。もう一回。いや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 、やばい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 。ちょ、騙されて。地獄やってこれ。うまっ。全部食え。あー、もうありやん。ただ、うん、飲み物ではない。あ、まあそうか、悔しいな。まあまあでも新たな発見ができるかな。今回のランキングはこんな感じで。そうですね。うん、一旦ちょっと発表しましょうか。はい、確かに、はい、じゃあやっぱりキングブルガリアのみを言うと、うん、まあ、ここでもやっぱちょっと勝てますね。強いね、やっぱ、うん、で、2位にこのガリガリというミックス、うん、で、これ何だっけ。ショートケーキ。あ、ショートケーキ。ショートケーキでもここはでも成功。成功、まあ、そこはもう成功ゾーンだったけど、これない。急にハマグリ剥いちゃいました。これが一番恥ずかしい。まあでも、やり方によっちゃ上手くなる。生クリームやったんじゃん。それもある。で、最後にピクルス。ドレッシング。ドレッシング。ここはもうドレッシングです、皆さんも。まさかの飲み物作るの改良したら、ほんまに美味しくないぞ。次はじゃあドレッシンググラム。はい、ドレッシング。これはなしよ。あ、これなしよ。これなしよ。これがキングかもしれんよ。これがキング。ということで、ドミワングランプリでした。はい、バイバーイ。